神が救援を待ってる。先に長谷道場に行ってるぜ。わしは砦を落としてから行く。城で待っておれ。諸君、歴史に我らの気合を刻むのだ。進め、守りを固めろ。いつなりとの強撃策が外れちゃ、いくら金継ぐでもなあ。三成では家康に勝てまい。戦国の世もしまいじゃ。長谷道場が落ちれば上杉と決着はお預けか。させぬわ。この戦できっちり勝負をつけてやるわ。いつの日か人の気概は数に勝利するだろう。今日我らはその先駆けとなるのだ。兼続のやつ、玉砕して気概を見せようってのかね。サムネと合流するまでここを死守しとかないとな。聞いたか、わしらも長谷道場に兵を進めるぞ。敵将、討ち取ったぜ。色男が勝つってわけさ。長谷道場は容易には落ちる。次を攻めるぞ。行くぞ。この程度で天下に道を示せるのですか、兼続。守りを固めろ。開門。行くね。ラグネス。もしも比べれば赤子のようなもん。絶好調。守りを固めろ。
私の顔を見つけないで、真っ白なの。その前に、エンジンが恥ずかしい。逃げる背を見ないでください。生きられないさ。かぶいて生きるのに乱世も太平も関係あるかよ。討ち死に。刑事が撃たれたか。私も行こう。開門、守りを固めろ。進め。我ら武士には毘沙門天の勘はかかれ。助けてくれるか。兼続、父より譲られし上杉の気概。お見事。歯ごたえのねえ連中だぜ。進め。仕事で済む戦なんてね、この戦も同じだぜ。知っているぞ。それでも戦わねばならんのだ。やっぱ逆中。絶好調。の気概もはや存分に示した。悔いはない。ったく、どいつもこいつも生き急ぐなよ。死んで楽しようなんて逃げてるようなもんだぜ。この銃に狙われたら逃げられないぜ。